も優しい笑顔だね大変だな重い風だけじゃないストーリーを一人一つ暮らし続ける忘れないで何かお探しですか？あなただって父が誕生日誰かの声を愛せるはずだからね少々向かったり会えばマジに歩き星が飛び跳ねるように世界を動かしてく笑い合ってつなぎ合って今日もどこかへ一人一人が大切な誰かを思いながら日々を作っていくように思う。その力で私たちはこれからの日々へと共に進んでいきます。思う誰かを今日も。小田急グループ。